なんかでっかくティティ作って中で焚き火してたらいいですよ。なんかそれは憧れるんですよ。外人ね。でっかいティティの中で焚き火して。この木使っちゃおうか。どっち向き？俺この辺立てる。じゃあ俺はこっち向きでこういうふうにあ、了解。立てればいいかな。こうやってトライポッド2つ作ってキーこうやって渡してあ、それもいいですね。やってみようかな。こうトライポッド立って、うんこっちもトライポッド立って、両端にスペース作るじゃないですか。で焚き火して。そうだね。それやる？やってみますか。じゃあ火をもうちょい。どのくらいの？胸上げですね。やりすぎちゃった。やりすぎ注意です。やりすぎ注意。やったはいいけど何がしたいかわかんない。えらいこっちゃになってる。うわ、完璧。ね。完璧っす。